じゃあお菓子を探そう。ちっちゃいのあるはず。こっち結構マレーシアって日本のお菓子あるんですよ。これとかみんな知ってるやろ。もう日本のお菓子これだろうかんだ。この線、この線じゃない、この辺めちゃくちゃ辛そうなチキン系もいっぱいあるけど、これ美味しそうやな。何かわからんけど美味しそう。すっごいでかいな。卵大量にある。こういうのめっちゃ安い。見て、これ40円だけやで、日本からしたら。今もI can be driven, ambitious, your best friend, love of your life. I can be selfish, trying to be kinder, always forget